彼の無念さ、それを思うと本当心が痛みます。自分のできること全てを、尽くしたいと思っております。神さんに本当に引き受けるのって言われたら、もう引き受けようと思うと、なんでって自信あんのと、いや別にその考えでないんだけどな、じゃあなんで引き受けるのって、えらい怒られた。怒られて分かんねえ、俺も分かんねえんだけど、これやんなきゃいけねえんだ俺はって、なんかそういう感じ、全員攻撃、全員守備という、どのチームよりも走るって切り替え、切り替えするやつら、行くんだってことガーッと行かないと、ガーッとサポート、キープ戻す、遠藤まだキープ、日本はやっぱり右に人数をかけてます、ハセルも必ず右に開きます。さあ松井の切り返しからのクロスボールチャンス、来た本田がいた、本田だ、よし先制しました、日本ワントップ起用に応えたのは本田圭佑、本田のゴール、日本先制しました。その一人のミッドフィルダーにかなり託してチーム作りを考えてきた。中田秀違う遠藤ですよね。ああ日本人が25メーター以上のパスをポンポンワンタッチツータッチでつなげるかったら、やっぱりどうしてもブレてくる。そうするとパスの距離をある程度短くしてサポートを速くしてパスの数をつないでいかなきゃいけない。そこっていうのは非常にリスクが高いわけですよ。取られた場合に大ピンチになりますから。そして選手もそれを知ってるから、あそこでボールを受けるのはものすごく怖いんですよ、後ろから。それができる選手なんです。それだけですよね。松井仕掛ける、数的優位を作る、本田だ、チャンスだった、よし日本先制点。前半の39分、松井から本田に渡りました、日本貴重な先制点。一瞬の隙でした、相手が仕掛けてきたそのカウンターでした。
смотрю, Хонда, он действительно играет в нападении. Удар рядом со штангой. Входит в состав опытнейший Сунсуки Накамура, опытнейший Инамото. Они в запасе, а японцы атакуют. Сложно, пока хватает. Кайт не добрался до мяча, но атака продолжается. И удар! И 1-0. 1-0 на 53-й минуте. Весли Снайдер. И бежит праздновать к скамейке. Вся скамейка вскочила. И тут кто-то даже вышел за пределы технической зоны. Игроков за сборную 24 мяча. Он почти полностью отыграл отборочный цикл чемпионата мира, а там был в Азии, в мадридском Реале, и не очень складывается в Милане. Но вот, может быть, в сборную он блеснет. И вот еще один шанс, как под копирку эпизод, который был 5 минутами раньше. И здесь уже いや、体勢は良くなかったですね。そして今のスタイム、なかなか今シュート決めるのが難しいですね。まだチャンスはあるでしょうの。スタイムは3分。3分あれ大丈夫。3分あれ大丈夫だ。今の岡崎のシーンです。Говорят, не бойся немного согнуться, прямее выпрямишься. まああの直接入らなくてもこのボールはね、あの弾くケースがありますから、しっかりとゴール前詰めていきたいところですね。入れてくれ。直接ゴール。日本代表先制。いい時間帯取りましたね。セーレンセンも反応できませんでした。ポジション取りが激しい。揺れるところ前半17分、日本今日も本田のゴールで先制。素晴らしいゴールでした。ここでね、見えても、もう全然無回転でしたよね。いや、俺が、私が揺れたのかと思いましたけどね。すごい揺れ方です。さあ、本田は長い助走、遠藤は短い助走、全員が下がった赤いユニフォームのデンマーク。まもなく前半の30分、もう1点が欲しい日本。1対0リード、遠藤だ、変化する!よーし!30分で2点目!決勝トーナメントを引き寄せる日本の2本のフリーキック!ソーレンセン頭痛くなりましたよ。これ今度は遠藤でした。いずれもフリーキック。наносил удар по воротам. Пенальти. Да. Пенальти. Агер пришел в штрафную. 2対0日本リード。止めた。そのいや、1点を返された。よく止めた川島だったんですが、PK を一旦止められたトマソンがそのまま押し込んだ。2対1。いやー、読みも当たってましたけどね。後半の36分。いやでもこの1点は本当にすぐ分かった。そうですね、一人サポートに出てボールを大久保から本田。本田入れ替わった。シュートは中田岡崎。貴重な追加点日本。死んでいた岡崎にワールドカップ初ゴールが生まれました。
burning in me. All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. Нет, вот шанс. Первый голевой момент и выручает вратарь. Бариус сыграл как большой мастер, но вот такой шанс теперь уже у соперников. Игра наконец у нас принимает. Удар будет или нет? Будет. И второе мы отмечаем острый эпизод у ворот. Японцы так любят. Хонда и будет бить. Тигоса. Неплохо, очень остроумно, и пробить бы. Будет все-таки удар, нет. Активный защитник смещается в центр передачи. Денис Трудно и вот шанс был. Каких может больше не предоставить. Фоня Фонде. Который бьет, и там, по-моему, был небольшой рикошет. どちらのチームも勝てば国として初めてのワールドカップベスト8、新たなこの歴史のページを開く、そういう瞬間、泣いても笑ってもどちらかが PK で決まります。決めていきましたパラグアイです。まずはバレード決めていきました。コロコロではなくしっかりとネットを揺らしました、はい、遠藤です。あ、もう気持ち入ってますね、はい、呼んでいたら惜しくも届かず。日本とも同じ方向に飛んでいる川島ですが、その指先をすり抜けていきました。そうですね、はい、今のはね、決めました長谷部。両手を天に突き刺します。そしてガッツポーズです。転がしました。ここは決めて、ここまで両チーム全員成功。パラグアイ3人。さあ、そして日本は駒野が蹴りに行きます。駒野も前回大会の悔しさがありますからね、はい、ここでまだ終わらないという強い気持ちあると思いますよね。駒野、あー、バーに嫌われてしまった。ただ日本のメンバーたちは手をたたいて、大丈夫だ大丈夫だ、すぐに戻ってこいというふうに今長谷部、さらには中澤声をかけています。長友も声をかける。点を仰ぎました。決めました。何でかですかね、はい、これでパラグアイ4人全員成功。頑張ってもらいたい。落ち着いている本田、さあこれで4対3、5人目。今本田が川島に声かけてますね、はい、さあここパラグアイが転がして決まってしまった。パラグアイとして初めてベスト8に進出。日本は惜しくもあと一歩、あと一歩というところでベスト8進出ならず。
ました。120分間で決着がつかず PK まで行きました。わずか1本の差、1本の差でパラグアイに届かず、この経験で日本も近づいたというふうに言っていいでしょうか。そうですね、まあ、若い、長友、それから出てないですけど森本や、ね、内田、はい、まあ、彼らを含めてね、うん、まあ、今後まだまだ日本サッカー明るいぞと、そういうものを示してほしいなと今後もね。そうですね、思いますね、はい、日本この南アフリカで多くのものをつかみました。